かわいい。あ、もう一番いいね。うえー入ってきた。何ですか、あそこ。なんか洞窟みたいな感じになってますけど、ニクニク遊びたい。イエーイ。じゃじゃん、水間タガワモデルにやってきました。白とシルバーで本当だ、大人になって。ここもシルバーですよね。コンポスト可愛くないですか、うん、私の推しポイントです。ということは、ここはキクちゃんが。そうです、担当しました、工事。ありがとうございます。でもこの外観を決められたのは、うん、あ、そうですね、私が決めました。二人でね、協力、はい、ちょっと関わってる物件ですね、今回は。私たち二人で紹介していきます、はい、行ってみましょうか。行ってきます。お邪魔します。お邪魔します。いらっしゃいませ。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。今までのうち、木箱が、うん、あったんですけど、でシューズクローグがありますんで、その中に、まあ、靴を置いていただけるように可動棚を設営しております。可動棚っていうぐらいなんで、高さの調節も自由にできますんで、あと奥行きもまだありますんで、ね、めっちゃ広いですもんね、これ。おー、ほんとだ、はい、すごい、かわいい。そうです。グリーン、グリーンだ。家具がおしゃれでしょ。この家具なんと無印で、すごい。ここ実はリビング14畳。14畳。今まで来たモデルハウスよりもちょっとだけ狭いんですけど。そうですね。でもやっぱり、まあ、こういう置き方をすることによって、まあ、ご飯食べるのもここ、くつろぐのもここと、全然広げると感じですね。そういうのをこう考えるのって難しいですね。難しいです。家具の配置とかですね、こういうのをコーディネートしていただくと、より一層家が映えると。もうここの椅子に座ってクッションを持ってちょっと座ってみてください。はい。ああ、もう見てください。映えてる。もう3000いいね。そして佐久間さんはここに座る。わー、あー、もう1万いいね。今回映えハウスですね。映えハウス。キッチンの方に。キッチン今回は高田さんの方で選定させていただいておるキッチンでございます。ここもまたウッドですね。そうです。この部屋に合わせたキッチンの上のカップボードもですね、うん、食洗機も標準なんですか。もちろんロンですね。おお、まあ、IH も標準で、まあ、3人家族でも4人家族でもですね、まあ、十分に使っていただけるように広さで通る思います。そしてリビングに今度接続する形で和室があります。現在キッズルームとして使っておりますけれども、かわいい、いつもの琉球畳。本当だ、おしゃれに仕上がっております。畳してない畳ですね。かわいい、はい、普通にね、畳と思わない、うん、だからもうここで柔道したり相撲したりもできる。ここ何畳ですか。ここ 4.5 畳ある。4.5畳。しっかりと奥に収納もございますんで。あ、はい、嬉しいですね。まあ、将来的にね、人数が増えたら、うん、こちらの方を一部屋として使っていただけることもできる。天井も可愛いですね、うん、そうですね、なかなかないですよ、この和室、うん、多分皆さんもね、なかなかこういうクロスを天井に使うっていうのがなかなか思いつかないと思うんで、洗面所、照台とお風呂のところ。あ、ここ収納あるんですか。そうですね、やはりなかなかないね。そうですね、2畳分ぐらいしかないんで、やっぱここに洗濯機を置いてしまうとですね、うんうんうん、じゃあ洗剤どこ置くんだ、タオルどこ置くんだっていう問題がやっぱりあると思います。それを一気に解決してくれるのがこの収納。こっち側に奥行きもあるんで、生活感が隠せますね。そうですね、生活感が隠せます。あなたが言うんですね。私の言葉ですかね。ここも、このメーカーも宝さんですか。そうです、宝さんですね、まあ、こういう風にタオル入れてあげたいと思うんですね。でこちらにはまあ、いろいろなお掃除道具だったり、ちょっと高さがありますからね、はい、その今タオルかけ、はい、背面にございますけれども、まあ、強く思いっきり引っ張っていただいていいですか。いいですか。はい、せーの。おお、あ、すごい。磁石がですね、あ、ここでも、はい、そんな高いところに置く人はいないと思いますけど。すごい。何してるんですかそれ。何枚台じゃないですか。手を拭いてるっていう。あ、そこで手を拭く。ここで手を拭けちゃいないと思う。じゃあ安定に広いですね、お風呂。そうですね、また足伸ばせる、1600×1600 サイズのお風呂がついてますので、十分ですね、はい、もうお風呂でくつろいでいただくこともできますし、洗濯物も干せる、はい、でいつもの通り浴室暖房乾燥機も、あ、そうですね、はい、標準でついておりますので、嬉しい。
この冷たい冬にもあったかくお風呂に入っていただけるという機能付きなので、うん、これがあのなんとこのうち太陽光がなんとついてます。すごい。ビックリジャクション入ってきちゃいました。そうそう、太陽光がついてるんですね。あのカナディアンソーラー製の太陽光が、ついています。最近また太陽光あるんですもんね、はい、結構つける方多いみたいな。そうです、あの今流行りの太陽光のリースであのつけておりますので、リースは、まあ、かかるんですけど、うん、ほぼほぼ家で使う電気代で相殺できるような、まあ、10年間リースになるんですけど、うんうん、10年後はどうなるかというと、リース契約が終わったらもう自分のものになるんですね、うん、そこからもリース代かからないから、もう売電額はもう太陽光代払ったのと一緒で、もう売電額は全部自分のものになるっていう形なので、ものすごく初期投資がいらないですね、太陽光代っていうのが最初にドンと払うのがないという、そうです、そうです。大体やっぱり200万ぐらい太陽光代にかかるんですけど、やっぱそれってものすごく、そうですね、元取れてるのか分かんないですね。今から建てるのにもつけれるんですか？つけれます。あ、ここトイレですか？そうです、トイレですね。もうトイレはもうあのいつも通りです。ふっ、かわいい。ふっ、2階ですね。はい、2階です。こちら、お、あ、もうすぐ2階にもトイレがございます。ありがたいやつですね、いつもの。ありがたいですね、はい、いつもありがとう。まず1個目のお部屋が5畳のお部屋になります。5畳の中に入ってみてください。お邪魔します。あ、レンガ可愛いですね。そうなんです、このレンガ調の壁紙、これがなんと、あれ、ここなんかね、何ですか、あそこなんか洞窟みたいな感じになってますけど、ここウォークインクローゼットに、すごい、なってございますよ。広いですね。いつもここなんか扉がありますよね。縦具があってあの収納っていう感じなんですけれども、今回縦具をなくすことによって広く感じますね。いつもよりなんか5畳のお部屋っていつもあの普通に収納しかないですもんね。確かに、ここに洋服かけて、でここになんか物置いても隠せますもんね。そうです、そうです。そして、今度こちらのお部屋ですね、はい、こちらまた同じように、5畳、はい、あれ、ここも同じですか？そうなんですよ、同じ部屋。そしてまたここにウォークインクローゼットがあります。ウォークイン2つも今回ちょっと収納力がすごいですね。そうなんですよ、お子さんの部屋まで収納力がすごいんです。おお、繰り返しますね。すごいんですよ。これぐらい広さがあるともう何でも収納していただけるんですね。こちらは6畳の寝室になります。こちら6畳は一番広いですね、はい、一番広い部屋ですね、まあ、6畳もあればもう十分だと思います、うんうん、で、はい、そちらに今度またもう少し広めの、これ両サイドにパイプがありますよ。おお、すごい、まあ、右側ご主人、左側奥様、うん、なるほど、喧嘩しないですね、場所の取り合いの。そうですね。いつもの通りここについてカメ全て、はい、PZ です。プレゼント、あ、よかった、すごい、素晴らしい、嬉しい。目印の家具、椅子、テレビボード、おしゃれ、デスク、椅子、これもですね、これもですね、そうです、それもです。それはすいません、無印ではございません。これでも標準で日立です。日立製です。周辺環境としましては、あの、はい、水まぬきも1キロもないぐらいなので、まあ、もしあの通学通勤に使われる方もおすすめできる、外国も広かったですよね、2台ぐらい。金額の方を教えていただいてよろしいでしょうか？いいですか、2400、400？ 20万円でございます。安い、いつもご紹介してる大体2500以上のモデル合わせが多い中で、切ってますね。そこをもしその住宅ローンを組まれるとき、はいはいはい、なんと7万円切っちゃう。すごい、切っちゃうんですね。普通もっと7万超えるっていうイメージですね。そうそう、もう早い者勝ちです。いや、本当これ早い者勝ちです。本当に早い者勝ちです。もうおしゃれで、そうそう、もう金額ももう今は多分お家を考えてあるお客様で、うん、ああそっか、7万円ぐらいかかるのかと思ってたら、うん、ぜひ気になった方は、はい、ご連絡お待ちしております。お待ちしております。よろしくお願いいたしま す, しします。ありがとうございました。以上、モデルルームツアーでした。バイバーイ。バイバイキーン。